そして静岡市は今朝、南部に土砂災害警戒情報が発表されたことから、およそ3万世帯7万2500人に警戒レベル4の避難指示を出しました。静岡市内では48カ所に避難所などが開設されています。午後1時現在、合わせて7世帯14人が避難しているということです。また、富士市や沼津市など10の市や町にレベル3の高齢者等避難が出されています。